もう船も越えるかもしれません。あ、車が堤防を越えました。今船も堤防を越えるかもしれない。信じられません。もう建物の1階は完全に水の下になってました。今、船越湾なんですが、もう堤防が決壊しています。うわー、また地震だ。津波が海に向かって引いていく。すごい惨状。全部流されていきます。すごい海谷が地鳴りみたいなのが。地形は大丈夫だ。